だね。指一本で突っつきゃ倒れちまうだろうよ。おめえじゃねえんだ。で、まだ生きてんのかよ。ロジャーが待ってる男は少なくともティーチ、おめえじゃねえ。ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるように、いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。血縁を断てど、あいつらの炎が消えることはねえ。そうやって遠い昔から脈々と受け継がれてきた。そして未来、いつの日かその数百年分の歴史を全て背負って、この世界に戦いを挑む者が現れる。戦国、おめえたち世界政府はいつか来る、その世界中を巻き込むほどの巨大な戦いを恐れている。興味はねえが、あの宝を誰かが見つけた時、世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。その日は必ず来る。ワンピースは実在する。かつてこの世の全てを手に入れた伝説の海賊王ゴールドロジャー、彼の死に際に放った一言は人々を海へと駆り立てた。俺の財宝か、欲しけりゃくれてやる。探せ、この世の全てをそこに置いてきた。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。それが必要。目立ちすぎ、それ
配なんて横吹く風台湾ビーズ一番乗り夢見ることは超でかい冷めないことが大事移動できない止まらない夜明けが遅くて地霊へたい一サンシャインの私はここまで来たぜ俺たちは行く夢のありかへ誰も置いてかないぜ深夜の飲みそりゃ近い夢が始まったあの日から目指す未来は同じ移動できない Thank you.